次に復興庁所管について審査を進めます。政府から説明を聴取いたします。田中復興大臣。田中大臣。令和2年度復興庁予算についてご説明申し上げます。復興庁におきましては、復興創生期間の最終年度である令和2年度において必要な復興施策を確実に実施するための予算として、東日本大震災復興特別会計に総額1兆4024億円を計上しております。以下その主要施策についてご説明申し上げます。第一に、復興者支援については、避難生活の長期化や高級住宅への移転に伴う被災者の心身の健康の維持、住宅や生活の再建に向けた相談支援、コミュニティの形成、生きがいづくりなどの心の復興など、生活再建のステージに応じた切れ目のない支援に必要な経費として493億円を計上しております。第2に、住宅再建とまちづくりについては、住宅再建に関する事業の進展等を踏まえつつ、復興まちづくりを進めるほか、復興道路、復興支援道路等の社会インフラの整備について、一日も早い完了を目指して推進するために、必要な経費として5472億円を計上しております。第3に、産業やなりわいの再生については、被災事業者の被災事業者の施設復興への支援や観光業、水産加工業等へのソフト支援に引き続き注力するほか、福島について、福島イノベーションコースト構想の推進、福島県農林水産業の再生、原子力災害被災12市町村における事業再開支援等に必要な経費として、516億円を計上しております。第4に、原子力災害からの復興再生については、特定復興再生拠点や避難指示解除区域等における基幹環境の整備を進めるとともに、汚染廃棄物等の適正な処理に着実に推進するほか、風評払拭および放射線に関するリスクコミュニケーションの強化に必要な経費として、7481億円を計上しております。また、東日本大震災の発災から10年の節目を迎えるにあたり、各種取り組み等に必要な経費として、所要額を計上しております。なお、東日本大震災復興特別会計においては、復興庁予算に加え、震災復興特別交付税交付金など6716億円を計上しており、全体では2兆739億円を計上しております。以上、令和2年度の復興庁予算の概要についてご説明を申し上げます。最初に申し上げた言葉の修正をさせていただきます。第一に、復興者ではなく、被災者支援についてでございます。失礼をいたしました。何卒よろしくお願いいたします。以上でございます。以上で説明は終わりました。それではご退席くださって結構です。次に防衛